うなったでお尻。まあいいけども、それで帰るんか次は。前頭から怒られてる。あんたが怒られてんの。君がなんでそこにおるのやな。今体重何キロぐらいあるんですか？やっぱりだいぶエミよりいっぱいやなと。お母さんへのおかげで。白っぽい白系でグレートピレニーズです。みんな疲れてくれたまえ。やっぱ早いですね。